要なものは何でも作ってあげる。また来てくださいっす。ありがとうございます。ご活用くださいっす。なんか欲しい？ゆっくりと見てくれよ。ショッピング楽しんじゃってくださいね。お買い上げあざーっす。決済完了の衝動がいって、なんでこんなに。お買い上げあざーっす。こんにちは。中央政府統合電子補給システムです。ソルジャーイーグル参戦します。武装点検完了。あえてソルジャーソル武装点ソルジャーソルジャーオール、ただいまより合流します。命令してください。勤務中、異常なし。
命令に従います。移動します。命令に従います。移動します。勤務中異常なし。勤務中異常なし。現在の状況確認のためブリーフィングを行う。現在地エリシオン第三二系研究所は6時間前に
約200機のラプチャーに襲撃された。その中にコードネームウルトラが4機確認されている。あいつか。つまり大規模というだけでなく、上級の個体が多数集結していたということだ。計画的な進行だったとも言えるだろう。フェアリーテールモデルを狙ったものだと考えていいですよね。ああ、明らかにそうだ。まず施設は完全に壊滅している。人員及び2機は全滅。まともな抵抗さえできなかったようだ。製造中だったフェアリーテールモデル2機は大破。ここまでする必要があったのかと思うほど徹底的に破壊されている。悪意さえ感じられるほどだ。ただ完成済みのシンデレラが行方不明だ。専用武装であるガラスの靴も発見できていない。生きているということですか？不明だ。どこかで死んでいるのか、さまよっているのか。それと、見せた方がいいと思います。そうだな。君たちも事態の深刻さを知る必要がある。こちらだ。移動しよう。なんだよこれ。面妖極まりない。ラプチャーの部品がニケに刺されているのですか？いいえ、よく見てください、ラプンツェル。融合しています。この方はまさか生きているのですか？いいえ、死んでる。外傷はなし。ショック死ね。それと決定的なのは、生きていますね、ラプチャーだけが。ということは。ええ、詳しくはよくわからないけど、ラプチャーがニケと融合を試みて、その過程でショック死したみたい。明らかにラプチャー主導の行動とみて問題ないはずよ。ラプチャーどもが妙な真似を始めたということだ。侵食のことといい、尋常ではない。 VTC に報告します。ああ、私も上層部に報告する。これこのまま放っておくのか？ああ、生きているラプチャーは重要な手がかりだ。少しは調査に役立つだろう。私たちは今日ここに滞在し、上層部がこれを回収するまで待機する。じゃあその次は？シンデレラと合流してから起動エレベーターに行く予定だっただろう。でもシンデレラが行方不明だ。そいつを探しに行くのか、それとも私たちだけで起動エレベーターに行くか。その点についてはリリスと検討する予定だ。明星には伝達する。 OK、 了解。妙ですね。何がだい？侵食の時もそうでしたが、最近のラプチャーの行動は不可解です。ドロシーもそう感じたのですね。ラプンツェルも。はい、侵食もそうですし、先ほどの融合も。ラプチャーの立場から考えてそのような行いをする理由がありません。事実上ラプチャーは人類を相手に絶対的な優位性を持っています。大きな変化がなく、このまま戦争が続けばラプチャーの勝利は決まっています。にもかかわらずこのような行動をするということは。聞かせてください、ラプンツェル。あなたの考え、もてあそばれているようです。勝者が敗者をもてあそぶ、そのような悪意を感じます。同感です。鼻持ちならん連中だ。おごる者たちは
歯医者に首を叩き切られる。まあ見せてやろうぜ、私たちが。おちびちゃん、さっきから何を一人でもぞもぞしてんだ。あ、孤立してしまった時に備えてシミュレーションを作ったんです。なんだ、ゲームじゃんか。こんな短時間で作ったのか。一回やらせてくれよ。ゲームじゃなくてシミュレーションです。私がいつも聞いてるやつ BGM に使わないか。ジャンルが全然違います。ほら、ジャンルってことはやっぱゲームだな。うん、いいから1ゲームだけやら。あっ、頭が痛え。レッドフード、ひとまず寝かせましょう。大丈夫だ、たまにこうやってひどくなるんだよ。おちびちゃん、こっちへ来な。手を握ってく。私は外に忘れ物があるので。あいつ、喋らないで横になってください。スノーホワイトは私が連れてきますから。いや、私が行こう。二人はレッドフードを見ていてくれ。はい、わかりました。おい、ケンナ先生、スノーはまだ子供なんだ。あんまり責めんなよ。もし手でもあげたらぶっ飛ばす。覚えておこう。ああ、緊張する。移動だし、面白くなってきたじゃん。あなたに勝利をもたらしました。でも聞きながら行くか。いい天気だな。行ってみっか。ちょっと腹減ったな。行こうぜ。いい天気だな。行こうぜ。行ってみっか。歌でも聴きながら行くか。ちょっと腹減ったな。歌でも聴きながら行くか。いい天気だな。行ってみっか。行こうぜ。ちょっと腹減ったな。行こうぜ。行ってみっか。歌でも聞きながら行くか。ちょっと腹減ったな。いい天気だな。
行ってみっか。いい天気だな。歌でも聴きながら行くか。ラプチャーは嫌い。叩いてもあんまり面白くないんだもん。面白くなってきたじゃない。勝利しました。当然の結果です。行こうぜ。行ってみっか。歌でも聴きながら行くか。シンデレラを探しましょう。こんなことは言いたくありませんが、私たちだけでは勝算がなさすぎます。シンデレラが生きているという保証は？現在地はどうやって調べる？ひたすら捜索するしかありません。どれだけかかるか、無事に見つかるかは分かりませんが。うん、イリス、私たちには時間がない。レッドフードにはでしょ。そうだ、レッドフードにいい最後を迎えさせるために、七まで出向けと言うんですか。七ではない。私たちは勝つ。指揮官が根性論者だなんて今になって知りました。上層部から命令が降りた。レッドフードを処分せよだそうだ。こういう時だけ決定が早いですね。侵食についてはまともな情報がない。不安要素を抱えたくないのだろう。それにレッドフードはゴッデスの一員だ。勝利の象徴たる女神が侵食に汚染され倒れたという話が広まれば、士気が致命的に低下しかねないという話だ。処分するために戦死させろと。そうだ。ひどい。ああ、正直よくわからない。どうすることがあいつにとって一番いい終わり方になるのか、私たち自身も。指揮官、私たちが初めて会った時のこと覚えてますか？もちろんだ。金になるなら何でもする汚い傭兵だと言われたな。そこまでは言ってません。あの時の指揮官は、なんというか野生的な魅力があったみたいな。今は大人の魅力にあふれているだろう。上の命令は全部無視して自分のやりたいようにやりながらいい結果を出してきましたよね。そのおかげで私たちはここまで来ることができました。私たちは指揮官を信じています。だからやりたいようにやってください。
大体今さら上層部の命令なんてそんなに大事です？それもそうだな。私は何も反対しません。やりたいようにやりましょう。じゃあ少し泣いてもいいか？それはダメです。失礼するよ。あ、はい、グレン。なぜ逃げたんだい？逃げただなんて。外に忘れ物をしていたから。ならば見せてみるがいい、君が取りに来たものを。なぜ逃げた？私はレッドフードが最後を迎えるとき、そばにいたくないんです。もし私がレッドフードを撃たなきゃいけない時が来たら、私は耐えられないと思います。想像もしたくありません。であれば、なぜレッドフードが故郷に帰ることに反対した？それは私たちと一緒に最後までいてほしくて。実に勝手な物言いだな。レッドフードの最後は見取りたいが、それに関わりたくはない。レッドフードは君にとって何だ？ただ楽しいことだけをする関係かね？彼女が君にとって心から大切な人だというならば、たとえその最後が楽しいものでなくとも、ましてや醜いものであろうとも、最後まで見届けるべきではないのかい？さあ戻ろう。戻ってレッドフードに顔を見せるのだ。はい、ありがとうございます、グレン。抜け抜けと。己が果たせなかったことを人にはよく言えたものだ。エデンの技術をご覧に入れましょう。リロードします。予想より時間がかかりそうですね。リロード。役立たずは楽園から追跡。楽しみでしょ。ユニがたっぷり遊んであげるよ。ここは私に任せてください。あなたに勝利をもたらしました。レッドフードはどうですか？容体は落ち着きましたが、まだ自由に体を動かすことはできません。お話ぐらいはできますよ。ラプンツェル、少し席を外しましょう。はい。ごめんなさい。こっちに来な。何か置いてきちまったんだろ。あったのか？はい、ありました。そっか、じゃあ休もう。レッドフード、歌でも聴くか？はい。全員揃っているか？ああ、レッドフードはそのまま聞いてくれ。もう収まってるって。病人扱いすんなよ。では今後の私たちの計画について説明する。シンデレラの追跡は行わない。現在の戦力だけで軌道エレベーターへ向かう。いいね。
わかりました。はい、思う存分剣を振り回せそうだな。作戦は例の融合体を引き渡した後すぐに開始する。つまり明日の朝からになるだ。作戦はシンプルだ。空中から可能な限り接近し降下する。その後ラプチャーを突破し軌道エレベーターへ向かう。その後軌道エレベーターに搭乗してステーションへ上がりクイーンを倒す。とてもシンプルですね。シンプルすぎる気がしますが、急に昔に戻った気がしませんか？そうですね。では今から各自整備を行ってくれ。以上。聖女様よ。はい、どうしました？どこか具合が悪いのですか？いや、そうじゃなくてプレゼントでも渡そうと思ってさ。スノーホワイトがどうして受け取らなかったのか分かります。なんだか急に押し付けられた気分です。なんだよ、聖女様も泣きながら飛び出してったりするのか？いいえ、こう見えても慣れていますから。くださるというならありがたくいただきます。大切にしますね。どうした？いえ、書籍とは意外ですね。いいタイトルですね。熱くて盲目的なもの1。レッドフードの贈り物ならカセットテープあたりかと思っていました。それなりに役に立つもんを渡さねえとな。ありがとうございます。読んでみな。人間の営みについて書かれてる。フラッチな本ではありませんよね。以前も私に。いやいや、表紙も普通だろ。この間とは違って。信じますよ。泣いた。なんでビンタ。フラッチな本ではありませんか。もう読んでしまいました。どう、面白いだろ。人間の営みってやつ。あ、面白くありません。その割には目が釘付けだな。禁書に実際に目を通すのは初めてなので。だよな、そんな気がしたからあげたんだ。あ、私を堕落させるつもりですね。そこまでじゃねえよ。お前さ、今までレールの上に敷かれた人生だけを歩いてきただろ。生まれた時から次の教皇として育てられて、言われたことだけやってきたはずだ。ニケになったのもお前の意思じゃないだろ。だからそろそろやりたいことをやったらどうだ。私はこういうものには興味ありません。それにしちゃそういう話をするたびに全神経をこっちに集中させてたよな。どうしてそれを。あれでバレないって思ってたお前が不思議だよ。とにかくおせっかいだろうけど、ちょっとかわいそうだなって思ったんだ。使命に縛られてるから。私とは違って、私は自分勝手に生きてきたからな。レッドフード、この間からこの話をするべきかどうか迷っていたのですが。ん？なんだよ。今のレッドフードを見ていると死にたがっているように見えます。あ？今すぐ死んでも後悔しないようできることをやっておこうという意志が感じられます。じっと座って死を待つくたびれた老兵のようです。別に間違ってはないな。いいえ、レッドフード、私が知っているレッドフードは絶対に諦めない人でした。目の前にどんな敵がいても、どんなに難しい任務でも汚い言葉を吐いて正面から突き破る人です。ああ、もうダメだと諦めたりはしません。
聖女様よ、私は時間制限付きなんだ。もうすぐ死ぬんだよ。今さら何ができるってんだ。お前らに何か残していく以外にできることなんてあるか。立ち向かって戦ってください、いつものように。どうしろって言うんだよ。侵食の治療例なんてないんだろ。知られるようになって日が浅いですから、私も VTC も昼夜を問わず治療法を研究しています。ですからレッドフード、諦めないでください。ほんの少しの未練でも構いません、すがりついてください。私が必ず治療してみせます。ああ、信じてみるよ。行ってみっか。ちょっと腹減ったな。いい天気だな。歌でも聴きながら行くか。行こうぜ。ちょっと腹減ったな。いい天気だな。行ってみっか。歌でも聴きながら行くか。怖がることはありません。私が解決してあげましょう。面白くなってきたじゃない。リロード。リロード経験つまらないね。あなたに勝利をもたらしました。
杖を少し改良しました。もう湿度のせいでビームの軌跡がおかしくなることはないですよ。まあ影響が全くないとは言えませんけど。ラプンツェル？え？あ、はい。私の話聞いてました？あ、はい、聞いていましたよ。ありがとうございます。さっきから真剣に何読んでるの？参考書です。何の？秘密です。うん。それからグレンの鎧は腰を少し薄く改良して、その分を足のパーツに回しました。腰の回転が楽になるはずです。力を支える足はより丈夫になりました。ふむ、いらぬお世話だ。そんなものがなくとも私は十分役目を果たせる。じゃあ返せよ。元に戻してやるから。そこまでする必要もなかろう。ドロシーは服に汚れがつきにくくなるように改良しました。完璧です。ドロシー、前から聞きたかったのだが、どうして身だしなみなどを気にするのだ？体を使えば簡単に解決できることを戦略にも随分こだわっているようだ。体を使って戦うなんて野蛮ではありませんか？野蛮？あ、失礼。スマートではないとしておきましょう。スマートではない？ドロシー、口を開けば開くほどグレンの神経を逆なでしてますよ。ドロシー、表へ出たまえ。作戦が終わってからにしましょう。スノーホワイト、続けてください。いや、今だ。来たまえ。はあ、リリスお姉ちゃんのは手を加えてません。そもそも私が理解できる技術でもないですし。ありがとう。気持ちだけ受け取っておくね。それからレッドフードはライフリングの管理がめちゃくちゃなので掃除しておきました。銃口がすごく汚れてたし、なんで断層にスパゲッティがついてたんですか？あと、信じられないけど大尻でキノコが育ってました。嘘でしょ？見ます？やめとく。とにかく掃除をしただけですが問題はありません。最初から丈夫に作られてますから。スノー、だったら何の問題もないってだけ言ってくれたらいいじゃねえか。それで指揮官は喉がすっきりするキャンディーでもあげましょうか？ん？ありがたいが、なぜだ？その、指揮官は大声を出す以外特にすることがないし。なんだかとても悲しいな。これで戦闘準備は完了。弾薬もたっぷり持ったし、体調もみんな良さそうだし、あとは戦うだけ。じゃ、出発ね。時間もありそうだし、お嬢様と剣の先生はちょっと私と話さないか？ん？立ち会い人をしてくれるのかい？それはありがたい。ドロシーに体を使う喜びを叩き込んでやらねば。体を使う喜び？それはどうやって？この子どうしちゃったの？飲み込みが早すぎるのも問題だな。二人に話したいことがあるんだ。もしよければ私も見学させていただいても？ダメだ。もう知ってるだろうけど、私は多分これが最後の作戦になる。だから何か一つでもお前たちに残したくてさ。でも何が好きかも分かんねえから、欲しいもんがあったら教えてくれ。その話をするために呼んだんですか？形見分けをするつもりで？ああ。ふん、湿っぽい話なんてらしくありませんね。湿っぽい？不要です。
別れの言葉も特にありません。今もこれからもあなたには似つかわしくないものですし。まだわからないのでしょ、侵食が発現するかどうかも。楽天的だな。そうでしょうか。整備しなくてはいけないので。先生は欲しいもんない？ない。そっか。スノーホワイトとは仲直りできたのかい？ああ、できたよ。でも多分最後はがっかりされるんだろうな。お、君まさか。スノーには秘密だぞ。わかった。君の気持ちがわからないわけでもないからね。ありがとう。今までよく頑張った。そっちこそこれから頑張ってくれよ。量産型部隊が正面から突入。合わせて遠距離支援爆撃開始。高度維持、速度を落とすな。なるべく深く切り込むぞ。ラプチャーがこちらを認識。対空火器にマーキング。自律飛行に切り替え。1分後に降下、攻撃する。直近の J ポイントで合流。合流後最短距離で軌道エレベーターに突入する。時間との戦いだ。敵が奇襲から立て直す前に入り込む。パラシュートは使わない。逆噴射装置を使え。命令はただ一つだ。敵を一掃しろ。レッドフード、よっしゃ先に行くぜ。うわ、びっしりやがれ。スノー、三時の方向から片付けるぞ。はい。ウルフスベイン、レディ。セブースドワーフ、レディ。よし、やっちまえ。もう一回。はい。よっしゃ、もう一回。地面が近いです。くそ、逆噴射装置起動。中距離、何してんだ。実に賑やかだ。同感です。
石発見。ビーム兵器モデル。深く入り込みすぎたか。剣でビームを切れないのですか。この機会に試すとしよう。死んでしまいますからやめてくださいね。グレン、切れますか。当然であろう。天地万物を切るとはこういうことだ。まだまだだな。もう少し早く切れたはずだ。ポイントクリア。虹の方向に直進。なんだあそこは、うじゃうじゃいすぎだ。迂回するべきでは。行け、リリスが出る。んじゃ黙って突撃だな。お疲れ様。じゃあ行こっか。やはりあれには勝てんな。命令に従います。移動します。勤務中、異常なし。命令に従います。移動します。異常なし。移動します。命令に従います。
務中、異常なし。命令に従います。移動します。勤務中、異常なし。勤務中、異常なし。移動します。命令に従います。移動します。勤務中、異常なし。はい、命令に従います。勤務中、異常なし。移動します。命令に従います。勤務中、異常なし。命令に従います。移動します。勤務中、異常なし。命令に従います。
時間が永遠に続きますよ。ラム酒があれば嵐も怖く。残念だったな。ここまでだ。よっしゃ、このまま行くぜ。この時間が永遠に続きます。ラム酒があれば嵐も怖。ここは私に任せてください。皆さん、私と一緒に行きましょう。お姉さん、この時間が永遠に。ラム酒があれば嵐も。天地万物を切るとはこういうこと。皆さん、手伝ってください。集中射撃。お姉さん、ごめん、すぐに戻ります。リロードします。この時間が永遠に。ラム酒があれば嵐も怖くねえ。みんなの衆、少しだけ耐えてくれ。命拾いしたな。数秒ばかりだ。